ドレスローザの国民たち、および客人たち。ゲームを用意した。この俺を殺すゲームだ。この命を取れれば当然そこでゲームセット。だがもう一つだけゲームを終わらせる方法が。この国に潜む反逆者および国民を裏切った元王族ども全員を君らが仕留めた場合、やるかやられるか。お前らが助かる道は誰かを仕留める他にはない。なんだ今の、ムカつくな。ビンゴ、デンデン虫か。誰からだ。ゾロ、今どこ。ロビンか。王の大地ってとこらしいが、面倒なことになってきたな。誰と一緒にいるの。トラオと兵隊だ。兵隊も人間に戻ったぞ。あれ、兵隊どこ行った。ルーシー、ルベッカ、無事だったか。さっきまで兵隊がここに。兵隊さん、人間に戻ったんでしょ。どんな人。何言ってんだ。あの兵隊がお前の父ちゃんだったんだよ。コロシアムの銅像のおっさんだった。やっぱりよかったな。いいかレベッカ、まだ泣くなよ。俺が必ずドフラミンゴをぶっ飛ばす。こんなゲームすぐ終わらせるから生き残れ。いいな。分かってんのか麦わら屋。今ドフラミンゴを撃てばスマイルを失うカイドウの怒りは俺たちに向けられる。イカれる四皇と直接戦うことになるんだぞ。そんな先の話後でいい。この国よく見てみろ。今俺が止まってどうすんだ。待ってろドフラミンゴ、今ぶっ飛ばしに行くからな。鳥かごはゆっくりと収縮を続けて、中にいる人間を皆殺しにするために。そうなる前にドフラミンゴをぶっ飛ばしてこの戦いにケリをつけるぞ。王宮に向かうよ。お父様もそこに向かってる気がするの。よし、ガード。このゴールド、エランスのペッパラ。ハッチ。ロケット。ハッチ。よ。ブーステン。トールエレファント。おりゃ。このゴールド、エランスのジェットシップ。ハッチ。ロケット。なんだありゃ。我がファミリーに盾つく者たちは俺が相手になろう。石像め、いまいましい攻撃だ。仕方ない、別々のルートで王宮に攻め込もう。遠くの敵は任せてくんろ。全霊でルフィ先輩をお助けするべ。よし、俺たちはこのまままっすぐだ。ドフィンのもとへは行かせねえ。クソ、邪魔な野郎だ。これを止めねえと王宮へはいけねえぞ。どでけえ図体切り刻んでやるよ。ここはドンキホーテの国だ。ラチが明かねえ。こうなったら噂で奴の体勢を崩す。
お前を倒して俺がゲームを終わらせてやるよ。ガッカード我が物ガッカペストラム。出ましたな。会いたかったぜ。どけ！この者！なんとリアクシュー！コゲット！ルフィ先輩のお役に立てるなら、知識本望だべ！様らまとめて拙者が切り捨ててくれる。助太刀感謝いたす。拙者はあの糸を食い止めるでござる。頭割り人形だ。ドフラミンゴのやつ、ファミリーまでもおもちゃにしたのか。反逆者ども、貴様らがこうしている間も刻一刻と終焉の時が迫っているぞ。少し追い詰めたくらいで調子に乗るな。お前らはここで必ず始末してやる。うわ、負けるぞ。世界一の大剣豪になる男だ。お前とは格が違う。入ったな。一気に潰してやる。ロロとはズーラ。九千八海一世界、戦が集まって挑戦世界。三条無戦で消えぬものなし。三刀流奥義、一大三戦大戦世界。本体は必ず一個体、分かれることはない。追い詰めて勝ったつもりか。石さえ死ねれば俺に勝てると思っちゃいないか。覇気をまとえば切られやしねえ。てめえの覇気が俺の覇気を上回ってたらな。九山八海、切れぬものなし、三千世界。刃こぼれすら己の恥と思え。すべての刀剣は黒刀になりうる。刃こぼれなし。俺はあの糸を止めに
行く。時間を稼げるかもしれねえ。前へ進み、ドクラミンゴを討ち取るんだ。僕らは決して負けやしない。人間一人の能力だ。止まらねえ方が俺には不条理だ。ロケット来たな。ああ、お前か。どけ。なんとジェットシュン。なんて。無理っすよ。俺がこの手で殺してやるよ。レベッカ、教えてやるぞ。お前の母スカーレットを撃ち殺したのは俺なんだよ。銃の方がいいよな、スカーレット。銃で死んだ。助けて、リサイタ。レベッカ、家族を二人も奪われてたまるか。すまなかった、レベッカ。未来のないおもちゃだった私には戦いを教えることしかできなかった。母親に似て心の優しい君なのに。だが今日で最後だ。もう戦わなくていい。人間に戻った今、もう二度と娘に剣など振らせやしない。貴様は私が撃つ。そんなに死ぬときは一瞬で殺してやる。半月震えろ。よかったな、レベッカ、父ちゃんに会えて。ドクラミンゴは任せていいか。もちろんだ。一応聞いておこう。ここに何をしに来た。お前をぶっ飛ばしにだ。失望したよ。おい、お前が相手しろ。Come on.
操られてる。止めたかった。意識を失うまでぶっ飛ばせ。できるわけねえ。友達だ。人形の方か。本体はどこだ。その程度の攻撃で俺の首を取れる気でいるのか。てやがる。いいだろう、君は。ゲームを終わらせるとしよう。遅かれ早かれ、街も人もお前の仲間たちもお前も全てだ。リンゴ、お前をぶっ飛ばしゃ済む話だろうが。それができねえって話を聞くつもりだったが。ヒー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 。私たちの船長、命をかける価値がある。ルフィはいつでも勝利の切り札。ゴムゴムのグリズリーマグナム。好きだらけだ。通りすがりの海賊がヒーローの真似事か。俺の邪魔をしやがって。違う、お前が俺の邪魔をしたんだ。俺の友達を泣かせて、俺の仲間を怒らせた。お前と鳥かごが俺の邪魔だ。よっ、フォース。冗談だ。
ゴムの弾力でまともに立つこともできなくなる。カルバリカルバリ、音量が尽きちまった。能力をよく使いこなしているようだが、あと何秒もカルバリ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 。悪魔の実の能力、まだ惑星という上のステージがある。能力はまれに覚醒し、己以外にも影響を与え始める。頼むぞ。うわっ、建物が糸になった。バラミシアじゃねえみたいだ。よっ、君のシュナイダー、手をパタッ。よっ、君のシュナイダー、手をパタッ。取り組んだ。まだまずいな。でもお前は手の中に閉じ込めて、どいつもこいつも操ろうとするから、これは息が詰まりそうだ。血を恨め。お前たちは操られるだけのゴミとして生まれたんだ。お前ら人間と俺とは違う。マイト、マイト、ヨレックスバブ。ゴムゴムの ルフィたちはドン・キホーテファミリーとの死闘を制し、ドレスローザはド・フラミンゴの支配から解放された。麦わらの一味とサボは海軍の捜索を避けるため町外れにあるキュロスの小屋にかくまわれ体を起きねえな、ルフィね。戦いの疲れが溜まっているのよ。そっとしておきましょう。にしてもエースの他に3人目の兄弟がいたとはな。まったくだ、初耳だぜ。だろうな。一番驚いたのはルフィだろう。そいつはどういうことだ。俺はずっと死んだことになってたんだ。ガキの頃、エースルフィと3人で暴れ回って、将来は海賊だって、俺たちは兄弟の杯を組み交わしたんだ。だけど両親に無理やり連れ戻された俺はたまらず海に出て事故に遭った。革命軍に助けられていなければ死んでいただろうな。その時にそれまでの記憶を失った。それで革命軍に。よく記憶が戻ったな。頂上戦争の後、エースの訃報を見て全部思い出した。エースとルフィが俺の大事な兄弟だった。それでエースのメラメラの実を手に入れるため、革命軍全軍に協力してもらって今に至る。じゃあ帰る。ルフィの顔も見たし。もう？ああ、ドラゴンさんにもいい土産話ができた。ルフィには手役だろうが、よろしく頼むよ。
そう、任しとけ。エースと似たようなこと言ってやがる。国を救った重傷の海賊、こいつを果たして敵とみなすか、この国では英雄と見逃すか。麦わらたちの命運はおテント様に決めてもらいやしょう。サイコロ振って1以外が出りゃ、すぐにでも麦わらと牢の首を取りに行きやす。サボ、もう行っちまったのか。もっと話したかったな。なーに、根性の別れじゃねえ。旅を続けてりゃきっとまた会えるだろう。そういや、今日町へ行ったらレベッカの親父がどこぞの王子だっていう噂で持ちきりだったな。なんだそれ、変な話だ。レベッカの父ちゃんは兵隊のおっさんなのに。その噂は私が流したんだ。え、私のような育ちが劣悪な人間は本来王族と結ばれていい身分ではなく。いいわけねえよ。レベッカはそれ知ってんのかよ。ああ、手紙が渡っているはずだ。レベッカには長い間苦しい思いをさせてしまって。それにレベッカはまだ子供だ。一時の劇場で将来の幸せを。大変だべ。海軍のテントが騒がしくなってきた。ぼちぼちここも危ねえべ。ルフィ先輩だぜ、案内します。東の港に船があるから、それで脱出してください。ロメオ、みんなちょっと用事があるから先に行っててくれ。出目は6。さあ天命だ。海軍全体、麦わらの一味並びにトラファルガー・ロー、そしてその他罪人たちを移動れ。運はもう尽きたのか、試させてもらいやしょう。レベッカー、ルーシー、よかった。私ちゃんとお礼を言いたくて。うっせえ、そんなことで来たんじゃねえ。お前いいのかよ、兵隊のこと。もう会わねえ気だぞ。ルーシー、私お手紙もらったの。兵隊さんが一生懸命私を遠ざけしてひどいこと言ったから、私と暮らすの嫌なのかな、迷惑なのかな。知るか、お前が考えろ。俺はこれでいいのか聞きに来ただけだ。嫌だよ、いいわけないよ。じゃあ来るか。うん、行く。ありがとう。あれはレベッカ様、麦わらにさらわれた模様。なんだと、海軍全体に告ぐ。早急に麦わらを捕らえ、レベッカ王女を救出せよ。キュロスがいる丘までの道を俺が作る。邪魔な奴を倒したら、あとは自分で行け。分かった。レベッカ様、と麦わら、麦わらのやつ、海軍全体、レベッカ様がさらわれた。至急麦わらを捕らえろ。麦わら、この一大事に君はどこへ。まあいい、こちらは脱出の準備を進めよう。まずは海軍の動きを鈍らせようか。物資を破壊すれば奴らは必ず混乱する。スキャル乗れ。よし、俺が周囲の敵を引きつけるべ。その間にしっかり動けよ、キャベツ。言われなくても分かっているさ。
僕は物資の場所を聞き出すとしよう。見かけられたら面倒だな。仕方ねえ、この辺の連中も倒しとくか。タクト、ラジオナイフ。よし、これで邪魔な奴は片付いた。それじゃ、行ってこい、レベッカ。ありがとう、ルーシー。レベッカ、嘘つかないでよ。私、どっかの王子様の子なんかじゃないよ。何百人人を殺してても、手が真っ黒に汚れてても、私の父親は一人だよ。私はキュロスの子だよ。嘘つかないでよ。ちゃんとそばにいてよ、兵隊さん。私が父親でいいのか。うん、一緒に暮らそうよ、お父さん。僕は奴の仲間に命を救われた。恩人の仲間の命、これ以上狙ったりはしない。燃料が切れそうだ。これで補給しておくか。吐くのが身のためだ。教えるよ、教えるからこれ以上攻撃しないでくれ。海軍、この程度の人数じゃ俺のバリアは止められねえべよ。なんだと貴様。ねえタクト、そこまでだ。よし、まずは一つ破壊完了だ。おい、俺たちの物資がないぞ。これは一体どういうことだ。危険、スワンレイク。頼もしいわ。楽にしてやる。スキャン、物資の場所を教えるんだ。これ以上切られたくはないだろう。物資はあそこだ。これでいいんだな。刻んでやる。ラジオナイフ、ラジオナイフ。ラジオナイフ。
ろ任務に戻らねば。タクト、刻んでやる。タクト、思い知れ僕の美しさ。すぐに終わる。危険スワンレイク、危険スワンレイク、危険スワンレイク、ルーン、タクト、よし、これで安心して逃げられるぜ。この守備を任せよう。そこまでだ。ラジオナイフ。この僕にこんな地道な作業をさせるんだ。罪な奴らだな、麦わらの一味。おお、順調だ。くそ、海賊どもめ、物資は焦るだ。ラジオナイフ。賞金首のサイボーグフランキーだ。捕らえろ。我々の補給物資を死守するのだ。いかん、補給は軍機に反する。ラジオナイフ。おい、お前ら、我らの物資を狙っているのか。みんな、こいつを引っ捕らえろ。油断してた。タリオ、そこまでだ。観客がいないといまいち張り合いがないな。さあ、次だ。サインなら後で書こう。よし、俺の指示通りだな。楽にしてやる。タクト、物資はあそこだ。場所は教えたんだ。これ以上俺を攻撃するな。
物資はあそこにあるの。すぐに終わる。シャンブルさん、これでしばらくは大丈夫だろう。海軍の動きも鈍くなっているはずだ。頃合いだな。行くか。東の港か。足も急いで向かいやすかね。そこまでだ。足がつくまでの間、海賊の皆さんにこれでも自走しやしょうか。俺たちの悪運があるや大丈夫だ。さあ、ここからこいちまおうぜ。はい。俺たちが港へ行けば、あの瓦礫を止められるんじゃないか。でも、この辺りの道を塞がれてるぞ。これじゃ港まで行けねえ。八つ先にされないよう、気をつけて進みましょう。おい、バルトロメオ、僕より目立つな。人気は僕のものだ。ここまでだ。そんなこと言ってる場合じゃねえべよ。わがままなキャベツだべ。すぐに終わる。覚悟しろよ。おう、助かるぜ。ありがとよ。お前僕より目立つんじゃない。その派手な見た目、早く船にしなよ。タクト。ラジオライフ。タクト。セブン。セブン。助かったわ。ありがとう、イワトリ君。なんてありがたいお言葉。こちらこそありがとうだべ、ロビン先輩。野郎ども、目標地点まで一目散だ。そこまでだ。君は命の恩人だ、ゴッドウソップ。恩人を助けるのは当然のことだろう。やっと通れるようになったか。次行くぞ。寄せています。どうだ、瓦礫が市民に。
なんだって、そりゃいけねえ。悪い、助かった。めっそうもねえべよ。ゾロ先輩が無事でよかったべ。ラジオナイフ、よえ。なんとかお守りできたべ。あとはルフィ先輩だけだども、どこだべか。じゃあな、万に一つ逃げたとして、その先に未来はねえ。せめてあっしが地獄へ案内いたしやしょう。して立場貫いてんでぞ、グラビト。もうか、麦わら。こりゃ感情に怒りのかけらもねえ。みんながお前さんを助けようとすんだね。あんたは一体どんな人だい。優しい顔してんだろうね。
目閉じなきゃよかったな。